第1試合20分一本勝負を行います。青コーナー181センチ、81キログラム、リングスユーファイルキャンプ、上山龍騎。赤コーナー181センチ、90.3キログラム、リングスジャパン、滑川康人。レフリー和田良角。さあ、横浜でのこれが第1試合になります。滑川康人対上山龍騎の一戦です。この2人の間にとりまして、2人の対戦なんですけども、今回が3度目の対戦ということになりまして、過去2度は滑川が勝利しています。したがって上山の方はですね、今度こそ勝ちますよと、割とこう気合が表に出てるような感じがあったんですけども、当然ながらまあそうでしょうね。そうですね。またとにかくですね、やはりこの対決で勝利したものが、その上の先輩へ その挑戦権を与えられるというか、まあ、そういう試合とも考えられますからね。なるほどね、はい。前回の後楽園であのウィリー・ピーターズに勝ちを収めています。日本での初勝利を挙げました上山龍騎、その波に乗っていきたいところですが、滑川も現在2連勝3連勝を狙います。滑川康人です。さて、先輩の山本さんからは、はい、この両者ですけども、どんな風に現在のところ映ってますか、山本さんの目には。そうですね、今滑川リングが上がった瞬間、目つきっていうか、相手が 目線をそらしてないんでね、はいはい、最初から止めますよ。おお、さあ、2人の体重差は 9.3 キロあります。重たいのはもう見て分かる通り滑川康人です。バックを取りました。いや、首を取っていったんですが、完全にバックを取られました。それをままスープレックス投げていきます。グラウンドの展開になりました。滑川は山本さん大きくなったんじゃないですか、はい、だいぶこのところどうでしょう。体重は2キロぐらい減ってると思うんですよ。逆に減ってるんですか、こうただ大きめるっていうか、こう自信があるんじゃないですかね。あ、そこなら、ね、リーハッセルという起点ですけど、まあ、一緒にスパーリングしてもいろいろコントロールできてますんでね。あ、そうですか。今日はもう一本勝ちするって本人が言ってますんで、今日もお客さんが入る前にこのリング上でね、リーハッセルとスパーリングを行っていましたけれども、いい感じで動いていました。まあ、相手が上山ということで、かつて2勝を挙げていますこの滑川。その辺はもう熊久保さん自信を持っておそらく戦っている、はい、一つの要因でもありましょうね。それはやはり、はい、ここでもう完全決着をつけたいとですね、いうのもあるんじゃないですかね。なるほどね。過去2つがですね、いずれも時間切れの判定という形だったんで、はい、それはまあ両者とも言えると思うんですが、上山の方もはっきりと勝ちを収めたいですと今回はそのように言っていました。膝上がってくる感じなの。上山の方が現在のところ一つ若くて23歳、滑川が24歳になります。山本さんは上山との接点はあるんですか。はい、まあ、ないですね。もうほとんどもう離れて。そうですね。まあ、道場が、ね、違いますし。そうですね。上山選手はご存知のようにユーファイルキャンプ、つまり田村清志選手の下で、練習を行っています。そうしますと、この滑川選手の方はこう成長具合というのは手に取るように分かると思いますが、どの辺が伸びてきたところですか、あえてあげれば。そうですね、ブランダーになった時 の、はい、ちょっと今まで焦ってどうしていいか分からなかったんですけど、はいはい、最近余裕が出たっていう。右カウンター、右カウンターになりました。右の正体がカウンターです。今のは違うんだとアピールしていますが、今のは熊子さん、そうカウンターで、ね、カウンターと捉えてもしょうがないでしょう。グラウンドに余裕が出てきている滑川ですが、今打撃で段を先に奪っています。先ほど冒頭にもご紹介した通り、今回からルール一部改正がありまして、そのロストポイントの数が3つまでは許されますが、4つ目で TKO ということになります。いいですね、滑川は。そうですか、積極的にいってますんでね。そうですね、逆に上山選手の方がどんどん行かなきゃいけないんですからね。かつて2敗を喫しています。そのあたりも気持ちの上からも、気持ちだけってよく言いますけど、行動に表さないとそれがね、戦いの上では良くないですよね。そうですね。いい方向に、今のところは波から全部攻めてますんでね。そうですね、足を持ったまま逆のコーナーに行きました。これがニュートラルコーナーになります。気をつけろ。足を引きずりながら中央まで持ってきていました。滑川がコントロールしています。滑川がさあグラウンド、この辺落ち着いたところが見られそうです。本当にこう常に先手先手で攻めているのも滑川選手ですよね。そうですね。このグラウンドでのボディへのパンチは OK になっています。これによってだいぶ展開が早まりました。しかも今回はですね、
これは何でしょう。大丈夫か。顎ですね。顎に入りましたか。あ、ナックルが顎に入ったんですね。そうですね。大丈夫か。ああ、まあ力尽きてたもんですよね。これは。あ、これはイエローカードが。ナメカ選手にイエローカードが出されました。イエローカードというのは今回はまあポイントに換算しますと、まあ 0.5 と言いましょうか。2枚で1ロストポイントということになります。大丈夫だ。口から血出てますよ。ちょっとかなり切ったかもしれませんね。はい、大丈夫ね。まあ今のはね、故意ではなく不可抗力で入ってしまったと思うんですけれども。かなり滑川選手が気迫が前面に出ています。逆に上山選手ちょっと気持ちがこれで、逆の方に行かなければいいんですけどもね。そうですね。かえって発奮するぐらいの方がいいんではないでしょうか。絞れた全く無駄のない背中を見せています。上山です。さあまた引きずり込まれます。片足を取られました。さあこれは膝をついているのでボディへのパンチは OK です。滑川選手はもうイエローカードを取られても全然臆しませんね。そうですね。この肩へのパンチがこれが効いてくるんですよね。あ、なるほど、はい、腕が疲れるんですよね。山本さん、はい、こういうグラウンドでのボディのパンチっていうのは、やっぱり常日頃練習してると思いますが、どういうところに気をつけて練習するんですか。とにかく相手の嫌がることをしなきゃいけないんですよね。こういうのっていうのは、格闘技っていうのは、だから散々僕とかスパーリングやっても僕はボディパンチあるんで、どこが一番痛いかやられてみたら分かるんでね。あ、身をもってね、5分経過、痛さを体験しているわけですが、さあ完全なマウントポジションになりました。これは本当に熊本さん、リング中央で、なかなかこれ動けない、上山の立場からすると動けないような状態になってますね。そうですね。まあ、これをどう返していくかが問題なんですけども、まあ中川選手もそう簡単には返させないでしょう。これ十字取れますね、これ。あ、そうですか。だんだん相手の腕が上がってきますんで、ボディパンチ上がって、肩口多分効いてくるんですよ、どんどん。あ、まず、はい、体重的にもやっぱり滑川のやっぱり重いんでね。そうですね。9キロぐらい違うんで、乗ってるだけでも結構辛いと思うんですね。あの体重が違うなと感じるのは何キロぐらいから感じます？体重差というのは。やっぱり10キロ違ったら違いますよね。だいぶ違う。5キロでもやっぱりその差というのは感じますか？重さって一発一発で違いますね、やっぱり。あ、なるほどね。まあ、当然ながら熊久保さん、そのパンチの重さにもね、比例していきましょう。そうですね。はい。もちろんですね。あとやっぱり上に乗られた時の圧力ですよね。はい、こういった今手首から肘にかけてのところをぐっと押し付けています。今度は拳の方を押し付けてきました。今山本さん行こうとしたんですか。そうですね、まあ、でもなかなかガードは硬い方なんで上山選手は、どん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 相手に嫌がることをして腕が勝手に上がってきますね。その時に持っていくしかないですね。はい、この試合は20分1本勝負です。上山選手は一つポイントを失っています。上山選手はどんどんブリッジして返さないと、はい、この後スタミナ奪われてしまうんでね。あ、逆にもうチャンスと見たらブリッジで返さないとダメです。なるほど、はい、このだといいポジション取ってないんだよね、やっぱり。完全に体が伸びているの状態で足を絡められています。ご覧のような状態です。こういう前腕を喉に押し付けるのも結構効いてくるんですよね、これ。あ、そうでしょうね。完全に乗っているような感じになっています。まあ、ブリッジを使えばいいというお話がありましたけども、やっぱり山本さんが下の立場になってもやっぱり早めにこうブリッジでチャンスがあったら返していくという。そうですね、ブリッジで足を入れ、一本入れるか。そういう動きはちょっと今のところ見られませんね。今のところ防御一辺なんで、向こうもやっぱりパンチを打ってパンチを打ち返すって、まあ、ちょっと向きになってるか分かんないんですけど、今のと展開がちょっと見えないですね。中川もちょっと向きになってますんで、もうちょっと冷静に対処した方がいいと思うんでね。このグラウンドのパンチをかなり打ち込んでいます。もっと下から抑え込んで脇を開けなきゃいけないんですけどね。ちょっと今顎にかけました。先ほどこのパンチが、ちょうど口の中を切っています。顎に入ってしまいました。なんとか大きく隙ができるのをこのボディパンチを打ちながら狙っています。滑川です。あ、すごい音がしてきますね。これでも海外に来たんですからね。今度は肘のあたり、まあ、肘パッドをしていますけれども、それをこすりつけていきます。今跳ね上げようとしたんですが、もうちょっと元気がなくなってきたか、拳を振り落としてきます。今手元の時計で8分を回っています。30秒切りしましたね。はい、ちょっ
と新しい展開を要求したようです。滑川と上山第1試合です。ロキック山本さん、滑川のその、はい、あの打撃系はどうなんでしょうか。そうですね、まあ、うちのトレーナーと毎日あの打撃のトレーニングしてますので、はいはい、まあ、あのストレート系が良くなりましたね。あ、そうですか、はい、ワンツーが打てるようになったというか、はい、重くなりましたね一発が。あ、なるほどね、はい、さあまた後ろに回り込んでいきました。今のチャンスに逆にあの熊本さん、上山の方がね、はい、新たな展開を模索できればと思ったんですけどもね。そうですね、まだまあグラウンドには完全に入っていませんけれども、これでアシードに行きました ね。さあ上山が攻撃に変えています。しかしこれは効いていません。ちょうど放送席の目の前のこのコーナー、いやロープ伝いのところなんですが、位置的にも滑川選手には余裕のある位置ですよね。そうですね。しかしあのこういう状況で山本さん、仮に今、はい、きっちり入っていてもなかなかエスケープできないようなポイントになってきましたからね、今回から。そうですね、その辺の試合の駆け引きというのが微妙に変わってきますでしょうね、これより。そうですね、よりあのなんかエスケープ簡単にするとやっぱりすぐポイントで負けてしまうんでね、なかなかエスケープできないというか。あ、まあ、山本さんそんなエスケープする方じゃないですからね、ガンガン行ってしまいますけども。嫌いですね嫌いですか、はっきりと、いや熊子さん、山本さんらしいですね。10分経過。まあ、したがってそのルール改正というのはここにいらっしゃいます山本選手あたりはもう先ほども言っていましたが、ようこそ変えていただきましたという感じで、まさに持ってこいというような感じでしょう。はっきり言ってもうエスケープはいらないぐらいに思ってらっしゃるんじゃないですか。そうですね、で、まあまあ、流れで流れでね、はい、これよりね。でリングスのルールというのはどんどんもう進化していると言いましょうか、いろいろと改正がありまして、より面白い格闘技として面白い方向に展開していきます。波がもうスタージング立った方がいいですよね。ちょっとね展開がこれから測れないですからね。あ、重視取れますね、重視。おお、ちゃんと、あ、ダメですね、潰していきます。もうこの10分過ぎるのも汗で滑るんですよね。あ、 なるほど。なかなか腕とか取りにくいって滑ってしまうんで、しっかりもうどんどん固めてポジション取っていかないと、なかなか決めることが難しいんですよね。今声がかかりましたが11分経過しています。はい、逆にもう滑川もスタンディング勝負かけた方がいいですよね。うん、上になっています。上山はスリーパー狙いです。今いい感じに入りました。はい、はい、はい、エスケープを取りました。上山、滑川、ワンロストポイントです。これはワンダウンと同等になっています。やっぱ付き合っちゃダメですよね、まあ、相手のペースに。なるほどね、どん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 アグレッシブにいかないとダメですよね。滑川は加えて一つのイエローカードが出ています。ですからもう1枚もし加わるとこれがワンロストポイントになってしまいます。グラウンドもう完全に今油断してましたね、滑川選手は。もう上がりっぱなしでしたからね。こういうポジションはちゃんと取れますんで、はい、もうゆっくりとしっかり固めていって取れば取れると思うんですけどね。だから相手のペースに合わせちゃいけないんですよね。はい、前回は、まあ、あのリングスのマット上だったんですが、他団体であります高田道場の豊永実選手に勝ちを収めています。滑川康人、あれが6月の後楽園でした。一方上山も後楽園、あのウィリー・ピーターズに TKO 勝ちを収めています。今回はですね欠場ということになりました成瀬選手が来ていますね。成瀬選手は腰ちょっと椎間板ヘルニア悪くしてしまいまして、第5腰椎分離症のため欠場ということになりました。代わりにヘイズマンが来ています。イエローカードが滑川の方にありますので、上山がポイント的な現在半ポイントですが 0.5 ポイントですがリードしていることになります。お互いスタミナ切れてますんでね、はい、やっぱここから勝負なんですよね、お互い。残り時間2分です。あと2分、2分で十分勝負は決します。どっちがクリスさん負けずに攻めていけるかってことなんですね。どうします、これは腕を入れていきました。スリッパーまだ入ってはいない、あ、抜けています。逆にバックを取れる形になります。ちょっと雑になりましたね、やっぱり。あ、そうですか。まず足を入れていかないと、相手を潰してからじゃないとやっぱり首が取れないですからね。あ、スタミナ切れもあります。それから時間が近づいてきているというのもあります。焦りもあるでしょう。
雑になりました。逆に上山がここであと数分なんですがチャンスが生まれています。上山の立場になったら山本さん、このままスリーパー狙いでいいですか。なんとかこち上げて、そう、あ、出ちゃいましたね。これ最後のスタンディングの状態からの再開になるかもしれません。さあ、あとですね1分ちょっとですね、1分強、波がどんどん攻めるしかないですね、はい、ポイント取られてますね。波が上がってきました。20分使いそうです。立った勝敗だけを気にするならば、上山はこの後あのポイントを失わければいいわけですからね。このまま時間経過を待てばいいわけです。スリーパーやりました。スリーパー前から決めています。これどうでしょうか。逃げることは負けにつながります。残り時間30秒。どうでしょう。足をクラッチしなきゃいけないですね。抜けるか。抜けました。今上山はエスケープすることも可能だったんですが、すれば自分の負けにつながります。あ、どっか切りましたか。あるいは滑川の方か。攻め込んできます。もうほとんど時間がない。最後の時間10秒。さあスリーパー最後決めるか。スリーパーだ。この時間我慢できるか。これ入ってますね。さあどうでしょうか。まあ、足を入れないと完全じゃないんですけどね。しかし最後のゴンが鳴っています。これでですねイエローカード差ですね。ポイント判定により上山隆輝選手の勝ちでございます。上山が初めてこの2人の間において勝利を収めました。滑川さんには判定でも過去負けてるんで、すごい今日の結果としてはすごい満足してます。判定にもつれるってことはまだまだ自分も力不足ですし、もっと練習しないといけないなと思います。途中で自分でポイントを数えてて、で新ルールになってたの分かってたんですけども、数えちゃって 2-2 っていう勘違いしてて、でこれから僕がポイント取るか決めに行こうと思ってたんですけども、時間切れになっちゃって、早く一人前になれるように頑張りたいです。